増田敏夫の坂手で勝つ日本復興のために。この時間は時事評論家の増田敏夫先生に最近のニューストピックスなどについて評論していただきます。増田先生、よろしくお願いいたします。はい。日本がアメリカに習ってコロナ対策をすることを検討しているということなんですが、これはどういうことになりそうでしょうか。先生、解説をお願いします。そうですね、岸田政調会長がテレビで、お話してましたけど、いくらか現金をですね、国に配布すべきだというお話をしてましたけど、これはちょうどトランプ大統領がですね、コロナ対策で、日本のお金にしまして220兆円ぐらいになりますかね、を計上してですね、いろいろな対策を使う。その中の一つはですね、やはりその国民に安心感を与え、国民に消費ですね、安心して、生活ができる、その生活の足しになるようにということで、1人1200ドル、日本のお金にしますと13万か14万円になると思います。これだけのですね、金額を、配ろうではないか。明日か明後日議会で多分承認されると思うんですが、そうするとですね、ご夫婦だと1400ドルですから、日本のお金にしまして25、6万円、お子さんとかなんかいるとですね、30万円ぐらいがですね、7月中にもらえるというわけですから、結構、世帯としてはね、大きなギフトということになるんじゃないかと思うんですね。で、これはそれなりの効果があると思うんですが、日本の方で考えてるのは、なんか数万円とか、2万円とか3万円とか、いう話が出てるそうですけども、そういうんだったらやらない方がいいと、私なんかは思うんですけどね、ちょっと感覚がずれてますね。国民に喜んでもらうと、国民がよかったというその感覚はいくらぐらいのお金だとそういうふうに国民が思うかっていう、そういうことはわからないんですかね。しょうがないですけども、日本は日本ですから、それでいいんでしょうけど、いずれにしてもですね、このまま、ソーシャルディスタンスっていうんですけども、こういうふうに集会はしてはいけない、どこどこに行ってはいけない、外国にはいけない、乗り物には乗らないと、自宅でじっとしなさいっていうのは、もうこれ経済が止まりますよね。100% と言わなくても、もうほとんど経済が止まった状態になるということになるとですね、しわ寄せは必ず一番弱い個人に来るわけですが、一番困る個人に対してですね、一番の支援をしないとですね、どうにもならないんじゃないかなというふうに思いますね。アメリカと日本と比べた場合、日本の個人、つまり日本の国民はですね、日本の国の借金の倍近い、金融資産を持ってるわけですから、現金とかですね、すぐ金に代わる有価証券を持ってるわけですから、お金持ちっていうお金持ちですから、こういう困った事態になったとね、別に国から金もらわなくてもいいって言えばいいんでしょう。アメリカの場合はですね、本当日本の国民から比べたらアメリカの国民はもう本当ひどいもので、成人の大人ですね、大人の3人に2人ぐらいですね。ですから60% から 70% ぐらいは、100ドルって言うんですから、日本でいうと1万円ですかね、1万円の預金も銀行にないって言うんですから、本当にもう日本と比べたらですね、もうお話のほかぐらいなんですね。アメリカの、現金を持たない人、余裕越しの金を持たない人がそれはいいですけど、アメリカのこの預金のなさというのは
これは本当にひどいものですね。まあ、日本は60歳以上の方の平均預金高が2000万円以上、まあ、アメリカにすると20万ドル以上ですから、まあ、この間のアメリカで聞かれたもんで、まあ、日本 の60歳以上の人の平均預金はだいたい20万ドルぐらいだよって言ったら、ちょっと信じないんですね。見せてますが、あんまりそのもうちょっと上手な嘘をついてくれって言われましたけどもどのぐらいだって言えばいいんですかって言ったら、まあ、とこ1000ドルとか2000ドルぐらい、みんな預金してるっていうのは分かるけども、20万ドルすらないでしょうって、なんか全然信用されませんでしたけども、実際日本の60歳以上の方の預金高は20万ドル、ね、20万ドル以上ですから、これ事実ですから。ですから、まあ、そういうことを考えれば、まあ、上げましたよという印として2万円だか3万円だか、まあ、出すというのは、まあ、悪い話ではないと思いますが、まあ、しかしどっちしても日本の国民はですね、これから相当ひどい面というか、今回のですねコロナウイルスによるこのリセッション、もう不況に陥ることはもう 100% 決まってますから、これからもう不況がどんどん深まっていくわけですよ。そうするとですね、個人が一番まあ、被害を受けるということですから、そのことをよく考えて、個人を中心にですね、コロナウイルス対策を政府はやらないとちょっと困ったことになるんじゃないかなと。やり方によってはですね、安倍さんも信用を落としちゃってですね、ちょっと選挙に下手すると勝てなくなるんじゃないかと、まあ、オリンピックのこともありますしね、この前先週ですか、安倍首相は日本で完璧な形でオリンピックをやりますと、間違いありませんなんて胸張ってましたけど、私はすぐ後で辞意直言書いて、完璧なオリンピックなんかできるわけがないということは、まあ、完璧なオリンピックをやりますということはオリンピックはできませんと安倍さんおっしゃってんじゃないですかねって言いましたけど、まあ、本当にそのつもりで言われたにしては随分、自信満々のお話だったので、本当にできると思っているのかもしれませんけど、あるいはやっぱり政治家ですから、完璧だって言ったでしょうと、これじゃ完璧じゃないからやりませんって後で言うのかもしれませんけど、まあ、いずれにしてもですね、オリンピックはもうないと思った方がいいでしょうねということになると、消費税は10月に上げました。これでもう消費がかなり悪くなってますよね。そして心理的にも国民がちょっと買いづらいという状況になっている。そこへ持ってきてですね、オリンピックがないということになると気分的にも楽になりますし、それよりも何よりもですね、今年のオリンピックに向けて設備投資をしてですね、ありとあらゆるですね、準備をしてお金がかかってるわけですが、これがですね、全部不意になるということは、この反動は並大抵のものではないでしょうね。ですから、まあ、消費税そしてオリンピックがないと、そこへ持ってきてですね、もうバタバタとこれから倒産が起きてくるということになるとですね、かつてなかったような形のリセッション不況がこれからやってくるのではないかというふうに思います。で、まあ、あまり日本の皆さん不況って言ってもピンとこないと思いますけど、というのは皆さんお金持ちですから、別に明日明後日あるいは1年先のことをですね、十分カバーできるだけのお金を持っている方が多いんでしょうから、目先ですね、不況になったって何になったって、それほどまあ響かないというかもしれませんけど、とはいえ日本はですね、アメリカ経済、中国経済に大きく依存しているわけですから、中国の方がもう中国経済が破綻状態になる。もうアメリカはですね、これから先もう毎日毎日倒産の、まあ、倒産の嵐でしょうね。そういうことになってくるとですね、日本の企業経済にもですね、大打撃となりますから、だからそうするとだんだん心理的にですね、めいってきて、もう買いたいものも買わない、必要なものも買わないというふうにこうなってくるとですね、悪循環でもうなんかつぼんだ貝みたいにですね、もう小さくなっちゃって動かないというふうになってくると、いよいよですね、経済が回らなくなってくると、そういうことを少しですね、声を大にして言っといた方がいいと思うんですね。まあ、実際に私はそうなると思います。
もう私の関係している投資家の方なんかは、ね、もう3ヶ月前からもし株持ってるんだったら全部売ってですね、現金の上に座って、高みの見物をしなさいって、まあ、口が酸っぱくなるぐらい言ってきましたけど、まあ、そんなことを言っても始まりませんが、とにかくこれからですね、今そういうなんていうかパニック状態と、まあ、株式市場を除いてはあんまりパニックになってませんけど、これからですね、だんだんと不況が不況になっていくということをですね、しっかり頭の中に入れて、心の準備と、それから資産の準備と、お金の準備ということを真剣に考える時が来たというふうに思っています。増田先生、ありがとうございます。